明日は関東や東海で高波や暴風に警戒が必要です。大型で非常に強い台風16号は日本の南を時速およそ30キロの速さで北北東に進んでいます。台風は勢力を保ったまま明日明け方から昼過ぎにかけて伊豆諸島に最も近づく見込みです。明日予想される最大瞬間風速は伊豆諸島で50メートル、関東・東海で35メートルとなっています。これらの地域では雨も激しく降る恐れがあるので、大雨や暴風、高波などに厳重に警戒してください。